シーシー、シーシーといえばさ、俺ちょっとね、マジで申し訳ないことがあってさ、河川さんとコラボさせていただいたじゃん。オフコラボ4人の。実はね、河川さんの普通にファンなんだよね。え、河川さんって思って、俺オフコラボとかかなり抵抗ある派だったんだけど、河川さんに会えるなら行くかーって思って、一ファンボとして行ってしまった。行ってしまったって言ってよかったんだけど、憧れの河川さん。よかった。ああ、そうで、肝心のシーシーについては、シーシーにはみじんも申し訳ないんだけど、申し訳なさなんかみじんもないんだけど、あったらビビるぐらいのあれなんだけど、かなえのシーシーには乗ってあげるべきだったなって。あの瞬間俺鮮明に覚えてんだよ、シーンとしちゃったのが。わざわざこうやって話題に出すほどでもないけど、まずなんで最初に河川さんのファンってことを言ったかっていうと、かなり河川さんにね、と喋るときウキウキしすぎて、結構河川さんの動画でもコアな、まあ俺にわかファンだからあれだけど、他の2人が知らないような、例えば河川さんの VTuber の体あるじゃん。河川さんの VTuber の動画を見たんだよ。VTuber になりますみたいな動画の8億ポリゴンとか、実はあれ首ちぎれて、はい、ここ呼吸孔だからみたいな、ちょっと面白いネタがあったんだよ。それを河川さんに振っちゃったんだよ、2人知らないのに。た時に河川さんは2人を置いていかないように、身内ネタにならないように配慮してくれたわけ。8億ポリゴンってこのパソコンが動いてんのすごいっすねみたいなので対応してくれたのを見て、あ、やべ、身内ネタ振っちゃったなーとか思いつつスタートして、その後かなえのシーシーってやつ、あれまず脈絡がどこかが俺気づけてなくて、どこで俺シーシーが発生したのかが分かんなくて、河川さんが分かんないからなーって思って考えてるうちに、なんか終わっちゃった、あの瞬間が。あっって思ったね、あの時。マジ申し訳なかったな。まだこう人と絡むのが上手くない俺は。反応してあげるべきだったなーって。かなえおるか。 いや、あれすまんな、マジで。俺、身内ネタ振った割に、お前の反応できなくてすまんな、マジで。まあ、ちょっと細かいところだけど。うわ、やば、めっちゃクリスマスプレゼント美味しいが。美味しいし、シーシー！俺のツボって意外と変なところにあって、このネットに存在するものの中で一番河川さんがツボなんだけど、河川さんとサンドウィッチマンが一番ツボなんだけど、シュールなものがマジで面白いね。河川さん、まあ好き。別ににわかだけどね。好きと詳しいは比例しねえからな。言っとくけど。なんか多分だけど、人間界に来て初めて読んだ、もうしっかり読んだ漫画っていうか文献がギャグ漫画日和だったんだよね。そのせいで多分、いや、マジであれは歪んだと思うわ。ギャグ漫画日和とか意味わかんないから、ほとんど。めっちゃ面白いんだけど、だから日本語が好きになったのも多分そこあると思う。ギャグ漫画日和って変な使い方すんだよ。笑いのツボが変になった、あそこで。スマブラにはまったね、12月ってなると。ん、スマブラの前に河川さんだ。河川さんコラボがあったのか。あ、濃いなあ、12月マジ濃いなあ。俺河川さんのファンだったからね、俺はフォロワーになれて嬉しかった。新人の感想ね、その 俺、河川さんの配信見てたせいで あ、でも新人さんは見た。ふやりょうさんみたいな人。あれ、なんて読むんだ。悩むなぁ、でも。悩むなぁ。ゴーストオブツシマは、河川さんとバジルさんって人の見ちゃったから。うわ、落とせそう、落とせそう。おい、これマジの、マジの、マジの、マジの。俺、ちょっと、スモークで倒すわ。倒し武器た！がない、武器がない。河川さん！一回ちょっと河川さんボコろうぜ。うぃ！河川逃げ！ゴチ！こんな野郎！あ、やべえ！やべえ、来た！次の試合覚えておいて。また火力で会おう。やばいやばい。頑張れ。ごめん！いやー、惜しい！マジであとミリなんだけどな。おい、やるねえ、河川さん。喧嘩突か、これは。ちょっと！おいおいおい、ミキちゃん！河いや、犯人川じゃなかったじゃないですか、完全に。何やってんすか！次最強次とでいうこ決着つとで。けますか。そうっすね。まだやるの、こまれ。た。俺だけ手汗びしゃびしゃなんだけど。マジできしいよ、こ絶れ。対来てください。やめてよ。いきます、いきます。
おもろいな、大塚さん。びしゃびしゃだったな。びしゃびしゃだったね、一人。ねえ、いや、なんなの、ヒューズっていうピックも。ほんとね。なんだよ。好きなのかな、河川さん、ヒューズ。わかんない。太陽名画は、大将、よろしくお願いします。これ、B のワイヤーってどこ置きます？あ、そうだな。あ、見てないんすか、合戦さん。いや、見てるけど。あ、ラズさん動画出してんだけどな。いや、3択ぐらいあるから。いやー。択があるから、択が。ここはね、知ってます？ここ。ここ上の、上のこの端っこに合わせんすよ。え？あれ？合戦さん？あ、電営代表取締役？え？え？あ、木多いな。やっぱ器でかすぎて収まんねえな。大将収まんねえ。溢れる溢れる溢れる。やば。溢れる溢れる。やばやばい。大将。大将。行きす。大将。こいつらうるせえな。背中でかすぎる。大将。大将。大将でかすぎる。溢れる。あ、俺も入りは COD かな。 FPS の入りは俺も BO2 じゃないかな。モダンウォーフェアみたいな緑色のパッケージのやつを友達の家でやったな。 BO2 がね、本当に面白かった。俺はで、俺そん時見てたんだよ。ハイグレ玉尾さんとか、玉尾さんとか、猫カンさんとか、アセシンさんとか、あとボドカさんもその時の名だたる英雄の一人。ボドカさんが顔出しした時はもう界隈が揺れたね。で、河川さんはその時超痩せてたんだよ。もうね、超細かったんだよ、その時の河川さん。イケメンでね、かっこよかったんだよね。俺の VDK さん呼びは河川さんの影響だね。何でも何でもいいんだ。何でも、何々する何々とかでも全然。あー、もうそれにしたわ、すでに。よし、オッケー。誰だよこれ書いたやつ。ここなんだよね、もうランドセルを強奪する。計4000。嘘やん、俺が最初に書いたっしょ。俺さ、これミスったと思ったんよね。小学生から打ち上げする。計4000。お疲れ様でした。アセンさん、え、ロール誘ってくださいよ。マジでやる？誘ってくださいよ。ロールやれるやつ少なすぎて基本的に人呼ぶもんじゃねえと思ってた。寄ってくださいよ。やる？夕方ぐらいにやる？いいっすか？やっちゃう。お疲れさまでした。アセンさん？俺の負けだよ。じゃ、またしゃ。抜けた。勝った。ロール二人でやってる時にトイレ行ってくるわって言ったら、この動画面白いんだよとか言ってるとこも聞いてたんだよな。聞いてたんだよな。全部聞こえんだ。ニヤニヤしながらめちゃめちゃしょんべん出した。きたね。あらの？ダメんだよ。こっけーこっけー。おい、ヘブヘブヘブ。ダメんだよ。ナイス。アメンだよ。クロスついてるわ。止めろ止めろ。やるしかねえ。ええ。カセン。ちょちょちょ。落ち着いて落ち着いて。落ち着いて。落ち着いて。ヒゲが。して。しっかり呼吸して。大丈夫大丈夫。お前がやったや。息お前がやったや。やばい、引かれるかも。え、やだよ。大丈夫そう。え、やだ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 。スカレさん。カセンさん結婚しました。おめでとうございます。スーパーチャットありがとうございます。え、大丈夫っすか？大丈夫そう。口癖になった、河川さんのせいで。クズは知る前からエペ一緒にしてた友達がクズはみたいな喋り方で好きになりかけてたら、実はクズはの真似してるだけだったね。
ありがとうございます。俺真似する場所あるか。俺はあの河川さんのモノマネしてるから常に、うん、無事河川さんを好きになりました。大丈夫っす。うわマジで久しぶりこれ何これ。うわこんな部屋あった。気持ちいいぬるぬるで。なんかこれで前後半折り返したら河川ねじ込み足りない。ねじ込みがあ、いやいやいやよ。すげえ。はい、河川弱い河川弱い。ああやってやるよ。プリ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 。はいじゃあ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 。ウェブオンライン。いやエグすぎる。なんだろう。ウェブオンライン。許さねえからね。QFA オペラ歌手やめろ。は？はいビート。落とした落とした。いやウェブオンライン。全部落としたよ。ウェブオペラ。やばいやばい。You ever lie？ 気持ちいい。You ever lie？ 大丈夫そうは流行語。JK、JC の間で頻繁に使われている。河川さんは JK か JC っていう仮説が成り立った。気まずいっすよ、ケンキさんと二人とかは。なんでだよ気まずい、普通に気まずくない。イブラヒムとかで緩和してやっと来ますよ、俺はクッションないと、ね、クッション、はい、河川さんとか、はい、ありがとうございます。河川さん、ね、河川さん、じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。お、マグナムさん、え、なになに今の、なになになに、あ、ゲーム内だわ。あ、河川さんの、河川さんがゲーム内で喋ってるマイクで、おろおろおろだった。ほら。やんのかい？うるさい。うるさいって。マジでうるさい。誰か VC 返してあげてよこれ。VC してー。すいません。ほんまおもろい。ゼータ入る。俺も河川さんみたいに、どうしよう、俺何から湯気出そうかな。先日ゼータに河川さんが入った。俺はまだ疑ってるんだけど、河川さんが入ったらしいよゼータに。嘘でしょ。河川さんがクズハの真似してた。ほんと調べるか。バカにしてたらもう許さねえ。雰囲気で伝わるクズハのモノマネをする河川。クズハは、ね、言葉の内容はジャブかもしれないけど、喋り方でめちゃめちゃボディーブローになる。ゴリゴリのストレートに。そんなことねえよ。なんすか、あーみたいな。あーそうなんだ。おい、このおっさん。マジすか。ちょっと、何なんじゃないすか。あの喋り方でストレートに。はぁ、あれ、エネネイス。はぁ、あ、言うわ、でも。あ、この、あ、言うかも。あ、ちょっと。何にすんやねんねえ。これ俺？ああ、似てる。おい、リスナーが似てるって言い出しておしまいだよ。このおっさん舐めてるな。いや、俺は河川さんの生き写しだから。俺は河川さん見て育ったから。河川さんだよ。河川さんが悪い。河川さんの喋り方これ。え、なんて言うんすかって。河川さんこん。河川さん死んでんの。あ、生き写しって死んでるやつに言うの。あ、まあ、ほぼ、まあ、死んでる。ほぼ。河川さん、ほぼ死んでる。実は、あれ、立ってんのがやって、ブチャラティと同じ状態なんだよね。あれ、痛み感じてない。リングフィット中に、ほんと足とか折れてたのに、気づいてない、ね、本人は。痛みを感じないんだ。ドーム、いや、あ、これ、あ、相手弾かれた。ノックノックのワンノック、スキャン。外になんか座ってるおじさんいるわ、これ。端っこでさ、うずくまってるコースって聞いて。それ、誰それ、なんか、誰っていうか、なんで泣いてたんでしょ。怖いよって。ゼータ、ゼータ、河川、ゼータ、ゼータ、アストラ。あアストロ、河川さん、何してたんだろう。えバグったとか、ゲーム。ボックスも何もないとこで。そうなんだ。座ってた。エラ落ちとか。のぐそしてたぞ、あれ、完全に。途中で落ちることってない。あ、本当にプープって。プープ思考が。まあまあまあ同レベルだった。
カセンさんがカセンさんが今目が合ったと言うからさ、俺らめっちゃ歌われたよ。俺が見えなくなったところで2人でやったんかと思った。マックスバカ。お前雑魚がよ。やってやるよ。早く次やろうぜ。俺はでもカセンさんが喋るまではラッタさん怪しいなと思ってた。マジで。マックスバカ。俺2回目が怪しいって言ったでしょ。リングフィットってすげえよな。時代にも即してるし、家で運動をする。しかも遊びじゃない運動がちゃんと痩せれるし面白い。E 判定4つ消せるらしいな。なんか河川さんが消そうと頑張ってたな。消えたんかな河川さん。隣人うるさすぎて喧嘩になってた。河川さんがうるさくてってことね。めちゃくちゃ改善されてた。ほら、やっぱちゃんとした負荷があるんだよ。河川に行けばバロ強い。あーもう最弱だね。ブロンズ5ぐらい。あれ高いとあれか、ブロンズ1ぐらいかな。ウッド1。バケモンかよこの武器。オペうんま。うるせえよお前。見とけよこの試合でプラチナ行くからよ。貸せオペレーター。よこせ。どうのおっさんよお前。ZZXK4000。あ？なんかくれた今。はい。はい貸せんダウン。はい貸せんダウン。はい。弱え河川弱え。よっしゃー。いやーにしてもどの河川も弱かったなマジで。てかさ俺河川さんのユニコーン同時視聴一緒に見ればよかった。ユニコーン見たかったんだよな俺。もう一回見ねえかな。俺が気づいた時にはもうなんか次だった。新しい64のコントローラー買ったんだけど、こんな小さかったかなと思ったら俺の手が大きくなったんやな。小学生の時と30じゃ全然感覚ちゃうわ。だって河川さんがデブなだけでしょ。もっとやんないと。俺1食らったら100返すぞ。俺スプラトゥーンの実況でやっぱ一番好きなのが河川さんの忙しい人のためのスプラトゥーン実況。まああの頃の河川さんちょっと痛いんだよね。河川さんなんかなんだっけ、陰夢語録みたいなのにハマってて、一緒なんかねねねってずっと一生言ってるんだけど、面白い面白いんだけどちょっと臭いんだよね。あーくせ、臭すぎてちょっと前が見えねえ。でもね、忙しい人向け実況みんな河川さんの面白いんでよかったら見てみてください。やっぱ河川なんだよな。あの人面白いんだよな。でもなんか登録者見合わないんだよな。なんでなんすか。性格やっぱり本が面白いんだけどな。世に知れ渡ってない感じがある。河川に行くがズバッとにクザの名前つけようとしてた。つけろ、つけて大事に使え河川おじいちゃん。ダイパ人生縛り面白そうだよな。なんか縛りでやってみたよ俺も。つけて一生ベンチ、一生ベンチにされたら俺も始めるわ。河川ってついたポケモンからポケモンにつけて全員瀕死にして、で手持ち5匹河川っていう瀕死のポケモンで埋めるわ。で1匹で攻略するわ。河川縛り、やっぱ俺大切にしてるから河川さんのこと。丸マインで大爆発だね。池河川大爆発。いやワイワイさんはなんだろう、知的だよねあの人。インテリ、イントを感じた。イント、俺みたいなのは外れてるのよ。タガが外れたりするんだけど、ラインを超えちゃってるんじゃない、自ら緩めてるんだよね。コントロールが効くタイプ。力の抜き方がうまいわ。会話の実況者の最終形態でしょある種。ニキ河川ニキは元陰キャだから陽キャのふりしてるけど、今は河川さんは陰キャだから、俺らと同じだから。全然もう無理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 、全然ダメ。河川さんの知的とワイワイさんの知的は違うから無理よ。もうもうにじめ出てるから。お前匂うなって、もう俺も匂いでわかるもん。同族剣をやめな。先生やめます。やっぱ同族だからちょっと厳しく当たっちゃうわ。これさっきのリスナーかな。もう半分デュオじゃん。あデュオして河川呼べ。河川さん呼んで。ちょっと河川さんは今病院。どうしたん、なんか体調悪いみたいなツイートしてたけど、何があったん。心臓んとこ痛いっつってた。あー怖っ。最近健康になったって言ってたのに嘘だったんだ。本当はリスナーを安心させるための。まあでもじゃあ病院にノパソプレゼントしてやるか。5000円ぐらいのやつ。
あーてかあのロジクールさんにスポンサードされてる人だけがもらえるリーグオブレジェンドのキーマウ欲しいんですけど、ロジクールさんお願いします。俺にも送ってください。お願いします。何の関係もない俺ですが送ってください。え、河川さんマジでちょうだい。 DM 送っとくか。ロルのやつ全部くださいって。河川さんもクザの腕折ってたから。何俺の腕折られたの。喧嘩じゃん。喧嘩しようぜ。あ、ネンドロイドなんで持ってんの。え、なんで持ってんのあの人。河川さんのネンドロイド買うか。あるわけねえか。 Amazon のやつ。あ、おすすめ商品を聞いてみたのやつ。河川ネンドロイド販売台数3。俺ユリースさん雪よコーチ。去年嬉しかったわ普通に。大将と絡めて、あ、スーパーチャットありがとうございます。河川さんとも いっぱい遊んだな。河川はもっと俺を誘え。ロルやるなら俺誘え。河川さんだか河川だか。ネンドロイド買ってくれてありがとう。腕のあの慰謝料を払え。河川は俺に慰謝料払え。ふわっちに優勝先に越された。いや CR カップ優勝はすげえ。だまず最強決定戦優勝しよう。じゃあで次 CR カップ優勝しよう。エグモはフォールガイズしてたもんな。だってカスタム1位も最下位も取った伝説のフォールガイズチーム。河川俺のパーカー着てんのに負けんなって。河川さんお願いしますよ。あともうラストなのに販売。売り上げに関わるわあのチームの戦績が。クザ河川は雑魚。全然変更報道じゃないそれ。あ、もう売り切れてる。あはは、そうなの。マブシッ。あ、俺今日変な夢見てさ、あの河川さんの家の中に木が生えてきて、それをなんか一緒に伐採する夢見たわ。ダサくね今回の大木戸枠。確かに河川さんに似てるわ。困っている人を見捨てるわけにはいかないのです。河川。あ、本当にラベンじゃん。ラベンさんじゃん。でもそれも来てるな。あ、あ、え、入ってる、入ってる、入ってる。いやでも A だ A。 助けてる。なんかクズハさん。な、なんすか。あおられてる。あおられてる。なんすか。守備。あおられてる。舐められてるこれ。うっざー。うざっす。だいぶっすねこれ。あ、でも見えないでしょ。ナイス。顔テカテカだね。うますぎれ俺。でもやっぱ俺ら声でかいな。気にしてる。気にしてるかな。やっぱ入ってない。やっぱちょっと気にしてるかもしれない。なんか恋愛って何なんだろうって思いましたね。もう一緒にええで。ああ。河川さんに教えてもらおう。いや本当そうなんですよね。そんなもん。やっぱ既婚者に聞かれるってことですよ。いやでもクザもな、あの一昨日恋愛相談やってたし、やった。やっぱ得意なんじゃないかそういう。おお、何のこと？やってたのに何のこと？やってない、やってないけど。やってないね、やってなかったな。何のこと？何のこと？YouTube みんな。YouTube みんなはやばい。やばい、やばい、語弊が。やばい、やばい発言ないよ今の。みんな YouTube 見ましょう。花さんか、やったことあるわ。おい河川になった。最悪。ヒューズさんよく河川ピックするから河川のこと よくヒューズって言っちゃうわ。首のやつあれだよな、預言者でしょ。預言者はもうあの適当なこと言うとこういう枷はめられんのよ。だこいつ多分適当なこと言ったんだろうな。うーん、明日全員死ぬわみたいなで言って多分この枷をはめられた。これ多分適当言ってんねこれ。河川さんこれ奇つな預言により迫害さ。本当に、いやこいつやっぱ適当言ったんだ。なんか明日世界滅んじゃうみたいって多分言ってボコられた。うん、マジで適当言ったんだこれ。河川です。あ、なんこれ。なんかうまかったな。マジで、そうボードでしょってあいつも。おーウリゲイ。おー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 CD 買います。 CD にサインプリーズ。 CD にサインプリーズ。 CD にサインプリーズ。 握手もプリーズ。 こっち向いてウィンクプリーズ。 一緒にもプリーズ。 ウィンクプリーズ。 ステンプリーズ。 今俺のことだ今。 いろいろやってんだけどシャカちゃん。 何人でやってんの今これ。 行こうか。 あと5人集めてカスタムしよう。 カスタム。 カスタム。 ここ
ちょっとね、河川にラッシュって送っちゃう。チームじゃない。集めろ10人おいやってるね。いや、よかった、一人だ。ランタン置いてるよ。ありがてー、神だよ、神すぎる、神ねえ、かっけえよ、カセン。いいね、これやれんじゃね。おい、イケメンすぎるって。フラッシュない、俺は死ぬ、でも生きろ。いや、でもよかった、俺この命大事にする。おー、カセンさんの真似じゃないよ、これホライゾンが、あーみたいな言うんだよ。ホライゾンみたいなとこあるしな、K4 戦。K4 戦アルバム買うからな。マジトロールだわ。あのインテリアとかね、知りたい。意外とね、買ってよかったものランキング、はいはい、買ってよかった。あの河川さんとかがさやってるね、ツイッチで。アマゾンで買ってよかったものランキングみたいな、ね、そうあれでもいいよね。うん、めっちゃ連打された、怖っ。おい起きてんなぁ、河川。不整脈のおじちゃん、ゲームしてる場合じゃないぞ。ゲームしてる場合じゃない。また不整脈が発生しちゃうだろ。おい、メジャーゼロ。おい、不整脈。カービィ新作出たっぽいね。河川のおじさんがなんか面白いっつってたわ、神ゲーだって。河川がシルバー隊で5連敗してる。デュオしろ、俺と河川。俺とデュオしろ。いっつも5連敗してるし。早く寝ろよ、河川。体調大丈夫か？静脈。静脈だからな、4戦は。うぅ、河川、河川。おい、河川やってよ、河川やってねえぞ。おい、河川！河川！インしろ、河川。河川、起きろ。で、河川はロールやるとき俺呼べ。ロールをやりますってちゃんと俺に通達してからロール配信してほしいわ。なんか勝手にロール配信してるよね、あの人。ありえないんですけど。ほうれん草とかなんか習わなかったんかな。欲しい。おめでとうございます、ザカラミさん。ザカラミさん、よかったよ。気になってたよ。気になってたよ。いいのいいの、何がザカセンだよ。ガチでいらん。ポスターぐらい全員に配れよ。いや、いやこれ面白かったな。いや、配んなくてもいいんじゃない。まあ、配んなくていいか。あー、いらんこと言った、いらんこと言った。お、河川いなかったけど、河川と俺のファンガがいた。ミキ応募してねえだろ。紙にうっすら河川書かれてる。あ、待って、交通事故起きたわ。河川のせいだ、河川のせい。うっすら。この時間がいいっていう人がいればそれに合わせる。俺はシャトルだって2000やる想定。いやいや、河川さん明日と明後日いない？いないし。え、なんで？なんで？あの、結婚記念日です。あ、おめでとうございます。それはちょっと何とも言えんわ。1年になりました、ありがとうございます。おお、前日旦那渋です。あ、ローマだけでいいっす、本当のお祝いは。ローマくれたらもう何でもいいっす。そうです、あげるか、これじゃあ。あげるか、みんな。これはいけるでしょ。みんなあげる、みんなあげる。はい、そう、俺に、俺、嫁1ミリも嬉しくないんでいいっすよ。俺だけ嬉しくても。トラップとかあるんじゃないの、トラップとか。そうね。どんなんだ？さすがにそれはね、バカすぎるでしょ。エイス、オイス、エイス、オイス、エイス、オイス。あの河川気持ちよくなってるでしょ、あれ。めちゃめちゃ。どうせウイス。16の1。どうせね。オッケーって多分言ってるよ。言ってる、絶対言ってるわ。まんまそれ絶対。ピ
お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。絶対言ってると思う。ほんまや。まんまや。まんまや。さっき言ったことまんまのこと言ってるやん。まんま言ってるやん。全く一緒。電影ってシャツ多分出る。わざわざゼータに喧嘩売りに行く？欲しいんだけど電影シャツ。もうないよ。ちょうだい。まだあんのかな。俺もらったぞなんか。一個。ちょうだいよ。部屋って誰があれするんですか？何でもだと思う。でも運動足りないと俺みたいになるから。計5000ぐらいまであるからな、今。計60銭ぐらいになっちゃうから。計84銭ぐらいだから。60ポンド。約計84銭だから今。前は計60銭だったんだけど。一回さ、普通にトロールして、で、病院でトロールですって言われて、ああ一応健康になろうとしたんでしょ？あ、なったよ。あ、なったん。え、また太ったの？太ってない太ってない、そこは変わってないと思うよ。ねえ、痩せてみてよ、もっと。簡単に言うね。痩せてみてよ。いや、太んのはイージーよ、マジで。イージーゲーム。太んのはイージー。俺、あの、シャルさんのデブ活に加わりてえなって思ったわ。タヌキ兄ちゃん、太らせるやつ。そう。ガリガリだもんな、お前。うせえ！見るからに。切れすぎだろ。切れすぎだ。ふうってどこにあんだよ、マジで。俺も明日から1キロずつ走ろうかな。いいんじゃない1キロ。でも違う、変わるんじゃない？ 1 キロでも。うん、10キロは俺野球部の時でも4キロだったよ。野球部やったんか、せん。野球部だったし、メガネだったの？野球部だったし、メガネだったよ。なんで急にメガネ分かった？なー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 。何これ、チームに招待するって。こう、あー、ごめんなさい、間違えた。何これ、対外2世入っちゃった。これ俺が入ってた。おいっそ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 。ねえ、河川のクラン入ったからおいっす、めっちゃ言われるんだけど。おいっそおいっそおいっそ、おめっちゃ言われるんだけど。おいっそおいっそウハーボイス、それ、あ、待って、それ俺買い取ります。ウハーボイスはガチでウハーボイス売ろう。おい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 、なんなんまた転売ヤーが。センスクラップで買うぞ、センスクラップで。センスクラップ、センスクラップで買うぞ。これあれか、お前のボイス3時に許可取んな。ボイス入れれるのか。センスクラップ出すとマジで。スーパーチャットありがとうございます。スーパーチャットありがとうございます。完璧だ。誰に誰に。ありがとうございます。これ欲しいことだなこれ。あともうここ入ってるよ。ここ入ってるよ。お前。入れんのこれ。入れんのこれ。入れんのこれ。感謝ガチャまだ、感謝ガチャまだ、クズハボイス入ってるよ。2時3時所属だよ。2時3時所属だよ。売り方は違うな、気合入ってる。おーい、それやるか。カーセン、あ、行くぞ戦車。てかカーセン武器入ってないぞ、お前のベッド。あ、武器入ってないよ、入れ替えに。助けて、助けてじゃねえよ。オプション入れろよ。オッケー、はいはい、強強けど、上に強いやつ2人いる。マジで、マジで、行ったダウンショット。倒した？倒した倒した。強。もし何かあったらおじじが何でも買ってくれるらしい。ああ、右肩が痛い。うわあ、ラストのせいだ。本来24時までのはずだったのに、伸びたせいで腕が。これ以上。もう今後のゲーム人生にかかる。高級マンションに住めれば治る。高級なマンションもらえれば治る。おじじがつけられた今の時計だ。おじじ、CR ストーンの売り上げ全部くれたらな俺。サセやべえってマジで。先生話してるって。おい、どうやって転化すんだよこれ。結果発表と同時にな。これマジじゃない？おい、同時だったんじゃない？おい、展開、おい、火つけろ、来るぞ、とりあえず。おい、来るぞ。勝ったこれ。おらぁ、いけーぶっ飛べー。はい、おぉ、ドンピシャドンピシャ。上がるぞ上がるぞ、2個目。もう一回もう一回、こい、きたー、いいぜー、イエーイ、うぜー、いいぜー。おい、反応聞きに行こうぜ、反応反応聞きに行くぞ。いいぜー。Ha ha ha!
お前がやめろよおしっこかけんのそうだりおーいおーいおーい焼肉シミュレーターやろうぜ今日本当の焼肉食ってきたから やだわ8億ポリゴンの焼肉食ってきたから